負けないことがやはり大事になりますよね。基本の赤を切った守備をしてサイドに追いやるイメージですかね。最終的には相手にバックパスをさせたら勝ち、そういった対処を今日は心がけていきたいですよね。サイドのスペースへ走らせる。さあボールはルロワサネ、いいでしょ。さあ中央頭まで来た、来た、先制パリサンジェルマン。アーセナル相手に先制点をもぎ取ります。クロスボールに頭で反応、いいシュートでしたね。焦らず落ち着いてしっかり頭で決めてきましたからね。来た、シュート。これはディフェンス陣が焦った形になりました。しかし惜しいシーンです。いい状態でシュートを打ったんですけどもね、ちょっとシュートコントロールがうまくいかなかったですよね。サイドのスペースを使います。いいボールでしょ。ヘディング、カバーにお互いの意図、完璧というヘッドでしたが決まりませんでした。いつの間にか中に2枚3枚入ってきますからね、あんま取れませんね。ベイルからカルバハル、入りましたよ。この位置でボールを受けます。いいプレッシャー、カルバハル、攻撃的なサイドバックです。さあカウンタースピードを上げたいところ。前半17分を経過。ベイル、カバーニ、アーチのようなパス、このスルーパス、ポグバ、デブライン打っていった。セルヒオラモス、セルヒオラモスからターテのボール、また中央へベルナルデスキ。さあ左へ預けて、これは来た、裏のスペースへ、カバーに上げてくる、どうだ、頭だ、守護神触る、これよく止めましたね。いや、よく止めましたね。ファインプレーですよね。アーセナル、なんとか今のシーンしのぎましたね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。ベルナルデスキ、ボールが収まる、インモービル、サイドを使う。さあジョルディ・アルバへ、いい展開ですね。クロスを上げる、そのままキーパーが抑えました。さあ一気にカウンター、通るのかこのパス、抜けた、いけるか、自分で行く、クロス、頭、しのぐ、パレホから縦へ長いボール、トニクロースからインモービレ、カルバハル、デブライネ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。裏へのスルーパス、カバーに、さあ左サイドへ、ムハンマド・サラからデブライネ、ここは一旦後ろへ、デブライネ惜しい、デブライン、ミドルシュートでした。アルバハルからサイドのスペースへ、このスルーパスは通りません。ムハンマド・サラ、この柔らかいパス、抜いた、シュート、
守備陣ゴール前への突破を許してしまいました。まあ彼にボールを持たれてしまったらシュートまで行かれてしまいますよね。そうですね、多少のリスクは覚悟して人数かけていった方がいいと思うんですけどもね、うん、なるほど。パリサンジェルマン入ってもおかしくない決定的なシーンがありました。ペリシッチからインモービレ、インモービレから左へ、まだ持っている。どうだ、ディフェンダー集中力いいですよ。アレックス・サンドロ、レフリー、ファーストハーフ終了のホイッスル。15分間のブレイクに入ります。45分間戦って1対0。さあ北澤さん、前半振り返っていかがでしょう。パリサンジェルマンとしてはよく攻めてる印象がありましたね、はい、シュートも多いですし、ただもう 1、2点取れてもよかったんじゃないかなとも感じました。そうですね、取れる時に取っておくことは大事ですからね。はい、パリサンジェルマンが1対0でリード、後半に向かいます。では後半見ていきましょう。パリサンジェルマンとしては後半攻めに行くのか守りに入るのか非常に楽しみでありますけども、どちらにせよこの立ち上がりは注意したいところですよね。抜けてくる、あ、これファー、取らないですか、レフリー。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。仕掛けるか、ウロワサネから大きく縦へ、インモービル、ここは奪います。ジョルディアルバ、ジョルディアルバからペリシッチ、ペリシッチからジョルディアルバ、ペリシッチからボールが上がる中央、キーパー直接処理しました。さあここでカウンター、ここも固い守りでボールを奪います。パリサンジェルマン、アレックス・サンドロ、ここで受けて丁寧に足元を使う、ルーズボール、どうする、スルーパス、ペリシッチ、なかなか前線の枚数が生かされてませんよね、もったいないですよね。おっと、メッシのシュート、メッシ、これは収まりませんでした。インモービル、インモービル、サイドを使う、この位置で受ける、ベイルからカルバハル、サーボールはベイル、いい形じゃないですか。触れなかったか、今の形すごく良かったですよね。これを繰り返せばいいと思いますね。はい、積極的に行きたいですね。スペースへ出す、収まった、フリーだ、インモービル、やられましたね。アーセナル奪い返します。さあどこに出してくる、サイドを縦に走らせます、ここで受けて、ペリシッチからジョルディアルバ、北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。時間的に相手も動いてくるタイミングですからね、それにしっかり対応して失点しない心がけをしていくことが重要でしょうね。ベルナルデスキックからジョルディアルバ、ボールが上がる、弾かれましたがコーナーキックのチャンスになります。ショートでタイミングずらしていくのも効果的かもしれませんね。高い守備陣、ヘッドで崩すのは難しいか、ヘディング、ヘディングでした。アーセナル決定的とも言えるチャンスのシーンがありました。ハレホからベイル、これ仕掛けるか、素晴らしいパス、インモービル、
ディフェンスの看板なプレーにしっかりつけ込むいいシュートでした。まあ、相手に隙があったとはいえ、そこをうまく狙ってしっかりシュートまで持っていきましたよね、はい、いい攻撃の形だったと思いますよ。そうですね。メッシー、ムハンマド・サラーと、どうしたんでしょう。ベルナルデスキ、インモービレ、インモービレからアーチのようなパス、この位置でボールを受けます、クロス、デヘアしっかりと抑えました。いいとこまで行ったんですけどもね。そうですね、ただまだ時間残ってますから、ここは一旦落ち着きたいところでしょうね。はい、ポグバ、メッシ、デブライネ、デブライネからスペースに出る、このボールはつながりません。そろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり守ろうっていう感じ出てますよね。アーセナルとしては早めに縦へのボールを入れたいですね。ペリシッチからジョルディアルバ、もう一度奪ってカウンターを狙うしかないでしょうね。前線からプレッシャーかけたいところですよね。ここで笛です。1対0、パリサンジェルマン勝ちました。見事僅差で競り勝ちました。結局前半のゴールが決勝点。さて北澤さん、今日のゲーム振り返って何かございますか。パリサンジェルマンとしては前半リードで折り返していい雰囲気で後半に入れたのは大きかったですよね。まあ追加点は挙げられませんでしたけども、しっかり守れてましたし、いい試合運びができたと思いますよ。はい、ありがとうございます。そろそろお別れの時間となります。解説は北澤剛さんにお願いいたしました。北澤さん、いろいろお話ありがとうございました。ありがとうございました。パリ・サンジェルマンが1点を守りきり勝ちを収めています。